こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法、アメリカでの膝の手術が成功、盛大な歓迎を受け、ダラムサラへお戻りになりました。ペンバチン主席大臣とケンポスナムテンベル議長がペン海外チベットサッカー協会の25周年記念式典とキャプジェ・キッテリンボチェを称える授賞式に出席しました。ペンバチン主席大臣はチベット人居住担当官向けの能力開発研修プログラムの中で、チベット人居住担当官に対し、それぞれの居住向けのプログラムやプロジェクトを考案するよう指示しました。チベット亡命議会議員代表団がアメリカで開催された国際指導者フォーラムに出席しました。チベット亡命議会議員代表団はニュージーランドでのチベットの人権についてアドボカシー活動を行いました。台北のチベット事務所は台湾に住むチベット人の子どもたちのために3日間の夏季チベット文化言語学習ツアーを開催しました。中央チベット政権情報国際関係省はインドの首都ニューデリーの中心部で文化と思いやりを祝うスピリット・オブ・チベット・フェスティバルを開催します。今週水曜日、チベットの精神的指導者であるダライラマ法王は多くのチベット人や信者、支持者からの温かい歓迎を受け、無事ダラムサラにお戻りになりました。ガーガル空港に到着した際、法王はケンポスナムテンベル議長をはじめ、ペンバチン主席大臣、公安省のギャリルマ大臣及び地元の市民団体やインド人コミュニティの代表者らに出迎えられました。また、ダライラマ法王を出迎えるため、ズラカン陣営と続く通りは何百人もの人々で埋め尽くされました。ダライラマ法王は膝の治療のため6月21日にダラムサラからアメリカに向けて出発されました。膝の治療は成功し、アメリカで2ヶ月間の療養生活を送られました。法王は8月23日にアメリカで行われた居住祈願法要に出席され、続いて8月26日にはスイスのチューリヒで行われた居住祈願法要にも参加されました。膝の手術が成功した後、初めて公の場にお出ましになった法王は聴衆に対し、この貴重な人間の人生において優しさ、温かさ、そして思いやりを大切にし続け、それを有意義なものにするよう語られました。8月24日、ペン海外チベットサッカー協会の25周年記念式典がサラコートチベット学大学で開催されました。このイベントにはペンバチン主席大臣が主賓として、またチベット亡命議会のケンポスナムテンベル議長がゲストとして出席しました。さらにチベット亡命議会のドマツリンテカン副議長、ペマソ議員、宗教文化省のドゥンドルドジ秘書官、文部省のジグメナムゲ秘書官、チベット政策研究所のダワツリン書記も出席し、キャプジェ・キティリンボチェの功績を称えました。ケンポスナムテンベル議長とドマツリンテカン副議長はチベット語の保存の重要性について語り、キャプジェ・キティリンボチェの生涯にわたる献身を称えました。ペンバチン主席大臣は基調講演で文学作品が確実に読者に届くよう、学校や地域社会で読者の大切さをもっと啓発する必要性があると訴えました。主席大臣はキャプチェ・キティリンボチェが生涯をかけてチベット語の保存に尽力されたことに深い感謝の意を表し、特にこの困難な時期にチベット言語を維持していくためには、リンポチェのような人々の働きが不可欠であること、また彼の献身的な姿が私たちを鼓舞すると述べました。さらにペンバチン主席大臣はチベットの現状について触れ、規制が強まっていることや寺院や学校の閉鎖が進んでいることを指摘しました。またチベットの文化と言語への脅威が増す中で、それらを守るために引き続き力を注ぐようチベット人とペンメンバーに呼びかけました。
ペン海外チベットサッカー協会はペンインターナショナルに加盟して以来、各国で開催されるペンインターナショナル会議に参加してきました。それらの参加は中国共産党の支配下でチベットのサッカーたちが直面する厳しい課題についての認識を高める上で非常に重要な役割を果たしてきました。今週月曜日、中央チベット政権内務省と国家民主主義研究所が共同でダラムサラのアジアヘルスリゾートにおいてチベット人居住担当官に対する能力開発研修プログラムを開催しました。ペンバシン主席大臣は主賓として参加し、内務省のバンデン・トゥンジュプ長官、国家民主主義研究所のバンデン・プンツォ副所長及び元チベット人居住担当官のツリントビエシーらとともに研修プログラムの開始式典を執り行いました。主席大臣は基調講演の中で熟練した指導者の集団を育成し、中央チベット政権の潜在能力を高めるための包括的な取り組みを採用することを目的とした能力開発研修の主な目的を説明しました。さらに居住担当官と担当官代理に対し、行政の目的に沿い、かつ民主主義の原則を守る次年度のプログラムやプロジェクトを企画し、それぞれが担当する地域に責任を持つよう呼びかけました。国家民主主義研究所の基金で行われたこの研修には、居住担当官や担当官代理を含む約40名以上の参加者がありました。チベット亡命議会議員のカマ・ゲレキ氏、ロプサン・ギャツ・シタル氏、テンジン・チョクジン氏は8月19日から22日までイリノイ州シカゴで国家民主主義研究所が主催した国際指導者フォーラムに出席しました。フォーラムでは議会議員たちはチベット国内の現状を報告し、他の参加者と交流しました。また、チベットの問題やチベットがアメリカ議会でいかに超党派の支持を得ているか、現在の選挙期間中の外交政策の議論がいかにチベットだけでなく、世界の人々にも関連するものであるか、などを話題に取り上げながら質問し、講演者との対話に参加しました。ケンボジャンペッテンジン議員、ツリンドルマ議員、チョラクダツ議員、テンジプンツォドリン議員からなる4名のチベット亡命議会議員代表団は、オーストラリアでのアドボカシー活動を成功裏に終えた後、8月22日から23日にかけてニュージーランドを訪問しました。2日間のニュージーランド訪問中、チュダギダス議員がウィリントン・ビクトリア大学のラザフォードハウスで亡命チベットの民主主義について講演し、テンジン・プンツォクドリン議員はニュージーランドの主要シンクタンクである APSI フォーラム主催の国際議員総会でチベットの地政学的意義について講演しました。これらのイベントには数名のニュージーランド国会議員や台湾のジョアナウー大使、フィジーのレニー・シャルマ氏が参加しました。代表団にはチベット情報局のカンマシンゲ代表が同行しました。台湾のチベット事務所とチベット協会が共同で台湾在住のチベット人学生を対象とした夏季チベット言語文化ツアーを8月23日から25日まで開催しました。学生とその保護者を含む参加者はピンドン地域にあるゴツォクツェチンクンベリン総院に集まりました。そこでケサンゲンゼンバワ代表は地元の仏教総院の訪問やチベット地図の紹介、チベット語のアルファベットの読み書きを含むプログラムについて説明しました。来週火曜日8月3日から5日にかけて中央チベット政権情報国際関係省はニューデリーのインド国際センターで文化と思いやりを祝うフェスティバル、スピリット・オブ・チベットを開催します。ペンバシン主席大臣はフェスティバルの開幕式で挨拶した後、ディルプシンハ大使、ウィノド・バティア中将、サッカーでチベット学者のクロド・アルピシらとインドとチベットの関連性をテーマにしたパネルディスカッションに参加する予定です。この3日間のフェスティバルではヨンゲミンギュリンポチによるチベット瞑想に関する講義、チベット文化パフォーマンス、映画上映、博物館展示、サムドリンポチ居住によるチベット仏教のアプローチと実践に関する講義やチベット医学、仏教科学、亡命物語、チベットの伝統芸術の展示などが行われます。チベットフェスティバルはチベットの伝統をたたえ、チベット亡命文化への理解を深めることを目的としています。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございました。